阪神、大雨20分間の中断から試合再開森下翔太フルカウントから、初球、内で中前打、ヤクルト阪神、白ひし形21日白ひし形神宮。大雨で一時中断となっていたゲームが再開された。グラウンドに敷かれていたシートが撤去され、ヤクルト先発のサンヤが再びマウンドへ上がった。8点を追う6回1死で、3番森下翔太外野手、24の打席中に雨が土砂降りに。20分間の中断を挟み、フルカウントからの試合再開。再開直後、山野の初球を捉え、中前打で出塁した。